はい、チャンネル登録者の皆様、本日は3月26日木曜日ですが、本日ですね、長崎に豪華客船2隻がですね、長崎に遊びに来てくれましたが、その1隻ですね、その1隻がなんと長崎に初入港してくれたということで、今回はですね、長崎に初入港していただいた豪華客船の様子をお届けしていきたいと思っております。どういったですね、客船が来たのか自分もわかんないんですが、どういった客船が初入港してくれたのか、ぜひご覧になっていただければと思っております。それでは、スタートです。
皆様いかがでしたでしょうか。本日、長崎に初入港してくれた豪華客船になりますが、MSC マグニフィカというですね、MSC マグニフィカというですね、客船でありましたが、なんか見た感じですね、MSC というですね、なんかロゴがですね、なんか目立った客船だったかなと思っておりますが、皆様いかがでしたでしょうか。いや、自分もなんか乗ってみたいなと思ったんですが、皆様も乗りたいなと思った気分にはなっていただけたでしょうか。さあ皆様ですね、本日は長崎に遊びに来てくれた豪華客船初入港 MSC マグニフィカの様子ですね、ご覧になった皆様、誠にありがとうございました。こちらのチャンネルではですね、主に不定期でありますが、長崎のお散歩をしたり、イベント配信を行ったり、ビファーレン長崎や長崎ベルカの試合情報などの動画アップしたり、長崎に遊びに来てくれた豪華客船のようこそ配信やお見送り配信を行ったり、動画の方でありますが、その日の長崎をですね、ドライブ形式でお届けしておりますので、ぜひ今後ともご覧になっていただければと思っております。こちらのチャンネルでは動画アップの他にも生配信も行っております。生配信時はたくさんのチャットお待ちしております。本日は長崎に遊びに来てくれた豪華客船初入港 MSC マグニフィカの様子をお届けいたしました。よかった方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは次回の配信までお楽しみにお待ちください。それでは皆さん、バモス、ベルカポーズです。よかった方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。